ますか。いいですか。はい、お願いします。はい、どうぞ。はい、皆さんこんばんは。こんばんは。はい、では17時になりましたので番組スタートしたいと思います。では火曜日ですね、最初の番組はリムリムヘルス TV です。よろしくお願いいたします。はい、この番組はですね、世の中の健康情報を、まあ、分かりやすくですね、楽しくお伝えするという番組となっております。はい、まあ、早速なんですけども、ちょっと私からですね一個、まあ、雑学じゃないですけども、ちょっと皆さんにお伝えしたいなと思うエピソードがありまして、最近ですね、何年ぶりですかね、幼稚園のですね、年中頃にやったのを最後だったんですけど、芋掘りに行ったんですよ。さつまいも掘りです。なんか、ね、そう、懐かしいんですよね。懐かしいですね。その頃やりました。やりました。ありました。でも私弟がいるので、弟が今小学生なんで、はあはあ、年の差が、そうそう、あるので、その分こう、うん、今芋掘りとか一緒にやってました。おお、いいね、いいね、いい ね、 いいね。楽しかったです。そうでか、何十年ぶりだったか、30までいかないですけど、20何年ぶりにね、なんか訛ってたね今。20何年ぶりにね、芋掘りに行ってきたんですけど、そう、さつまいも掘りに行ってきまして、で、多分こんなさつまいも食べたのすごい久々、多分人生で初めてかなってぐらい食べたんですよ。で、やっぱりお芋って聞くと多分皆さん気になることあると思うんですけど、なんかあります？さつまいもいっぱい食べすぎると、てんてんてん、そう、正解。そう、おならですよね。女性の方が特に気になると思うんですけど、おならが気になるんじゃないかなと思います。そう、あれは都市伝説でもなく、おならは出やすくなります。そう、さつまいもを、まあ、ふかした時ですね、そうすると、まあ、糖質がですね、でんぷんになって、で、でんぷんを、まあ、体の中に吸収して消化する時にどうしてもそのガスが出るんですよね。それが、まあ、要はおならになります。はい、ただここで皆さん朗報です。朗報です、はい、おならが出にくくなる方法があります。え、あるんですか。そうなんです。我慢する。我慢する。生理的に我慢するのは良くないですよ、ね、これとっても簡単です。その場で誰でもできます。何ですか。知りたいですか。知りたいです。あ、じゃあ世の中のそういう方々に教えてあげましょう、うんうん、簡単です。水を飲む。水を飲む。あ、違う違う、もっと簡単です。酒を飲む。違う違う、息を止める。ちゃうちゃうちゃう。そういう難しい我慢だ、ね、我慢根性論じゃないんです。ですね、答え言いますね。だからもうそろそろ答えです、ね。言わせてください。はい、正解は皮ごと食べる。皮ごと食べます。そうなんです。皮ごと食べます。あのさつまいもの皮に含まれて、はい、ちょっと白っぽいところが実はあるんですけど、うん、そこに含まれているのヤラニンという消化酵素がそう入ってるんですけど、でそれが消化を助けてくれるので、そしたらおならが出にくくなると。へえ、さつまいもは皮ごと食べろと。じゃ あ、 あの焼き芋はどうなるんですか、うん、焼き芋の場合も皮ごと食べるってことです、うんうんうん、そう、焼き芋の場合の話をしてたんだけど、なんだ、それは思ってた。どういう状態だったの。いや、私のなんかこう、私の家では芋って茹でるものなんですよ。茹でて食べるんですよ。ああ、なるほどなるほどなるほど。だから大体皮ごと食べるんですけど、うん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 、焼き芋って周り焦げてるじゃないですか、うん、それも食べろみたいな感じですか。焦がさないようにしないですね。あ、なるほど。もしくは焦げてない部分だけでもいいので食べるようにするとか。あ、はい、まあ、よく言われてやっぱ皮と身の間にやっぱ栄養が含まれてるっていう、やっぱそれ通りなんですよね、はい、うんうん、栄養もあったりするんで、はい、まあ、焼き芋に限らずこれは言えることない。煮物でも別に皮ごと食べてもらっても大丈夫です。はい、はい、了解です。という一つ雑学でございました。だそうです。はい、ありがとうございます。ではありがとうございました。はい、というところでですね、多分皆さん気になってると思うんですが、早く紹介しろよというですね、隣の美女なんですが、はい、今日ですね、あのゲストさんですが、ですね、チコモットというですね、ブランドで立ち上げております、ラムさんでございます。はい、一品物の服をベトナムで作って日本で売っている方でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ちなみにこのチコモットっていうなんですけど、はい、名前の由来って何なんですか。は、あの私が被るのがそもそも好きじゃないんですよ、自分が着てる服で。あ、被るんですね。誰かと被ると、そう、誰かと被ったりとかがするのが好きじゃないので、そしたらじゃあもう自分で作ろう、なんか一つだけのものを作ろうっていうのが始まりで、で、
うん、私出身で両親がベトナム人なんで、うん、ベトナム人なんですよね、うん、なんでそのベトナム語で一つだけっていう意味で、はい、チコモットっていう名前です。可愛いですね、チコモット。チコモットで一つだけっていう。そうです、まあ、いろんなその一番とかいろんな意味もあるんですけど、まあ、その中で一つだけっていう意味があるので、はい、可愛い名前ですね、チコモット。なんかの造語かと思ってました。うん、ベトナム語だともうちょっと発音がいいんですけどね。ちなみにジーカモとか言うんですけど、ぽいぽいぽい。日本風に言うとチコモットってちょっと可愛い感じなんですけど、ベトナム語になるとちょっとまた発音が変わってきちゃう。もう一回ですか。ジーカモ。あ、とはないんだ、発音は。そうですチカモ、チカマ、あ、チカマじゃない、 T の発音がないんですよね、うん、そのなるほど。だから、と読まないんです。チカモ。へぇー。チカモ。あ、まあ、ちょっとあります。はい。へぇー、ベトナム語講座になりましたね。あ、いいですね。せっかくなので、ちょっとですね、視聴者の方で、ぜひベトナム語わかる方もしかしていらっしゃるかもしれないので。焼津いっぱいいますもん。あ、焼津はベトナムの方いっぱいいらっしゃるみたいですけど。本当ですか？本当に。あ、ベトナムとかミャンマーとかいっぱいいる。あ、通訳の必要がある。ああ、そうね。いいじゃないですか。そう、いいじゃないですか。じゃあ、せっかくなので、ベトナム語で簡単にちょっと自己紹介してもらってよろしいですか？はい。はい。そう。じゃあ、もう通訳じゃない。あの、はい、紹介していいですか？あ、ちょっとすごい急に皆さんが言うもんですから。何もうなんかすごいドキドキしてきちゃいました。ドキドキしちゃうの？こっちもドキドキしちゃってる。うん、ちゃんと聞き取れるかなと。はい、じゃあベトナム語で、はい、じゃあまず、はい、ワンフレーズずつベトナム語と日本語で言ってきますね。わかりやすく。はい。や、しんちゃおがかんげ、えんたんみどりかわらん。私、皆様に、私の名前は緑川ラムです、うん、はい、なるほど。頑張れ緊張して言葉が出てこないです。いつも出てくるんですけどね。Dạ bây giờ em đang làm áo của mình và tên tìm em tên là chỉ có một và là ở trong em muốn từ em thiết kế rồi làm ở Việt Nam sau này để qua Nhật để bán. なるほど。はい。なるほど。まあ内容的にはもう普通に、はい、私のこう近本っていう、うん、店をこう立ち上げて、うん、でまあ日本でベトナムで作って日本で売っていくっていう。あ、なるほどなるほど。その簡単な紹介です。へー。はい。緊張しますね。なんかこんな急に振られると。ありがとうございます。すみません。急な振りで。へー。でも聞いてる感じだと、まあ、ベトナム語聞いたことがなかったから何とも言えないですけど、はい、このイントネーションというか、なんかちょっと韓国系かなと思っちゃったけど、そんなことない。そんなこと、そう、中国語っぽい。あ、中国の、あ、そうそう、中国のっぽいですかね。そうなんですね。でも私の発音が南の方の発音なんですね、ベトナムの中で。で、北の方の、ハノイ。ハノイとホーチミンってこう2つあるじゃないですか。私ホーチミン寄りなんですけど、その2つだと全然違うので。そうなんです。全然私も反応の方何言ってるか聞き取れないぐらい。そんなに違うの？全然違います。そんなに違うんですね。ぜひビタミンベトナム行ってみたい方は。ぜひ。綺麗な方がいるんですか、ベトナム？いや、美人が多いみたいですよ。知らなかった。ね、なのでね、こうやってベトナム語も日本語もペラペラ喋れるので、まあ、実際その通訳のお仕事もね、されてるみたいなんですよね。はい、はい、そうですね。うん、最近では、まあ、とある企業さんにこう、はい、まあ、通訳したりとかしたりするんですけど、まあ、通訳の時は結構もう緊張しなく何でもこうベラベラ喋るんですけど、こうやって急に振られるともう汗かけますね、私。暑いです。急に。あ、そういうもの。そういうものですよ。意外と急に振られるとびっくりします。あ、今、何言おうみたいな。
あ、そうですか。そうですそうです。はあ、なるほどなるほどね、はいはい。なんで日本語そんなにペラペラなの？私日本生まれ日本育ちなので、なのでもう日本語は普通に喋れます。へえ、いいね。はい。両親は？ベトナムです。ベトナム語。ベトナム語で喋りますね。のに日本語は喋れるのは？は、まあ、なんでって言われたら私もわかんないですけど、まあ、まあ、そうかも、そうかもしれない。そうかもしれない。気がついたら喋ってたみたいなね。おっしゃる通りでございます。でも、何に面白い。ああ、確かに。いや、もう学校とか、まあ、それこそこう、気づいたらこう自分の頭が切り替わってるんですよね、家の中と外で。なんで例えばベトナムの方が急にベトナム語喋るともう意識しないベトナム語が出てくるんですよ。でだから日本語で喋りかけられると日本語でこう返すんですけど、あ、そういう構造になるんですね。そうそうそうなんですよ。消化力は何者なんですか。でも私聞いたことがあるのが、計算した時にどっちの言葉で計算するかによってどっちかが強いかが決まるって、ずっとベトナム語かと思ってたんですけど、まあでも計算は全部日本語で計算してるんです。クックとか例えば、ただ日本語の方が強いのかなっていう。ああ、なるほどね。そうですそうです。日本人だと思ってた。わかんないですよね。全然わかんないですよね。そう、確かに、あ、確かにそれとそうですね。うん、最初中国人だと思った。まあ似てる人ね、たくさんいますけどね。見た目じゃ分かりません。そうですね。そうですね。そういうことです。なるほどですね。いや、突然の振りでありがとうございます。あ、いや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 、すいません。ちょっと尺をいただいてその分。いやいや、いや、楽しみですね。はい、ぜひベトナム通訳必要な方いましたら、はい、ぜひこちらにアドレスがございますので。そちらにこれですね。ついてきてくれるの？ついてきてくれるの？まあ、もう別費用込み、いろんな費用込みで。そうだろうね。ありがとうございます。そっかそっか、はい、なるほどですね。まあ、被るのが服装だと被るのが嫌で、まあ、一品物っていうもので、まあ、自分で作ろうと思ったわけなんですね。そうですそうです。なるほど。じゃあ今日の服ももしかして？そうです。今日の服もちょっとすいません、上ちょっと脱がしてもらいますね。はい。こんばんは。こんばんは。おしゃれですね。かわいいじゃないですか。こんな感じです。いいね、いいね。はい。これも自分でデザインして。そうです。自分でデザインして、はいはい、ベトナムのパターンナーさんに作ってもらって、日本に持ってきて自分で着てます。いや、すごいですね。はい。生地は？生地はベトナムです。すべてベトナム製ですね。なんで、わりかしポリエステルっていうよりかは、綿とか、あとシルクの素材が割と多いですね。向こうだと安く仕入れることができるので、はい。あ、そうなんですね。綿とシルクが多いですね。多いです多いです。じゃあなかなかお値段も張るんじゃないですか。いや、それが割それが割とリーズナブルに作れたりするので、はい。あ、そうなんですか。はい。あ、なるほどですね。今日せっかくなのでね、実際に作ってもらったですね、服をいくつか持ってきてもらってますので、ちょっとご紹介していただこうかなと思いますね。はい。はい。このカメラをこれで撮りますよ。ちょっと、ありがとうございます。おお、ちょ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 っとね、切り替えますのでお待ちください。あ、すごい。はい、あ、ドアップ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 、はい、サービスショットで。よし、はい、まずは1着目からこんな感じですね。黒です。これでパンツになってますね。まあ、基本的に綺麗めな形が多いです。スタイルがよく見えるような服 で2着目がスカートですね。なんかドレスとかでね。そうですそうです。パーティーとかで着れそうな、こんな、そうですね、そういう感じで、まあ、でもジャケットをちょっと1枚羽織るだけで、わりかし、普段でも使えるようなデザインにはなってますね。これいいですね。3着目はもうパンツになってるんですけど、あ、これ個人的に好きですね。どうですか？かわいい、かわいい、ね、かわいいですね。こんな感じでちょっと綺麗めで、もうこれは本当結婚式とかちょっとしたディナーとか、はいはい、そういうのに来ていただけると嬉しいです。あ、いいですね。はい。どうでしょうか。1着詰められ詰められここで。
じゃあこれは。これは制服ですね。はい、これはとある、うん、サロンさんに依頼があったので。あ、なるほど。はい、それで、はい、そのサロンのイメージでこう作ってます。あ、おしゃれですね。はい、まあ、まだ試作段階なんですけど、そうですそうです、もう何回も練って納得いくものを作ってるので、はい、でもこういう形で作ってます。はい、そうか。じゃあ服は、まあ、普通の私服でも着ながらも、はい、まあ、そういったなんかパーティーとかでも着れるようになっていると。そうですそうです。はい、あとはもう女性らしい女性のラインが綺麗に見えるような服を基本的にデザインしてますね。あ、なるほどね。そうです。へえ、すごいね。はい、こんな感じですね。はい、おしゃれですね。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。実際にお店に置いてらっしゃるんですか？お店にも、ね、まあ、置いてあるところもあれば、はい、最近は置いてないですね。あ、そうなんですね。はい、じゃあ実際にその欲しいよって方はどういう形で？はもう、あの、こちらの、ははこちらのアドレス、こちらの、ああ、はは、アドレスに、アドレスに連絡していただければ。ちこもっとジャパン。そうです、ちこもっとジャパンです。かっこいいですね。にこ連絡すれば、はい、はい、まあ、そこでやり取りして、あ、はははは、でもう、あの、もう本当にこうオーダーメイドとかもやっていきたいので、はい、あ、なるほどね。そうか、そうです、そうです。いいですね。ありました。ちなみにちょっと今気になっちゃったんですけど、ここの今チコモットのモのところがハスですかね。これハスですね、うん、になってるんですけど、これ、ね、ロゴなんですけど、お店の、はい、あ、それがハスになってますね。 M をもじってあって、でモットって読むんですけど、そこの部分 でその M をハスの花のロゴにしたくて、はあはあはあ、でなおかつ簡単なやつっていうの で、 いいで、ね、はい、そのハスがベトナム の国の象徴の花なので、うーん、あ、なるほどね、それもそういう意味も意味合いも込めてそのロゴにしました。めっちゃ可愛いですね。本当ですか。いいですね。なるほどね、分かりました、分かりました。じゃあですね、ここからちょっと健康についてもちょっといろいろと触れていきたいなと思いますが、はい、お願いします。はい、そうですね、そしたらですね、お聞きしたいのは、ナムさん何か日頃ですね、健康について、まあ、美についていきましょうか、はい、美について、はい、なんか気をつけてることとか、これは絶対欠かさずやってるよってことって何かあります？やっぱお仕事がどうしてもね、見られる立場だと思うので。そうですね、うん、毎日欠かさずやってることといえば、うんうん、ちゃんとお風呂に入ってることですかね。浸かるっていう、お風呂に浸かる、浸かるっていうことで、もう冷え性だったりするので、それでちゃんとあったかくしてから寝たりですとか、まあ、最近はあのやっぱこう腰回りとか気になったりするので、ちょっと簡単な筋トレとかは最近はちょっとまめにやってますね。ちなみにどんな筋トレしてるんですか？もう簡単な腹筋とかです。簡単な腹筋。腹筋と簡単な腹筋ですか？名前が分かんないんですよね。あ、なるほど。こうやってるメニューの見ながら、あ、これやってみようみたいな。あ、今、ね、足バタバタしてる。あ、そうです、足をこうするからこうバタバタしたりですとか。あ、バタバタしてるんですね。そうです、そうです。お、いいですね。あと体幹、はい、体幹のこうやっていう、ね、プランクかな。あ、そうです、そうです。おー、それをやったりしてます。それを毎日？毎日やってますね。お、すごいですね。そうなんですよ、最近ちょっと目覚めたかもしれないです。目覚めた。言っちゃった。続けなきゃ。そう、ここで宣言したら続けなきゃいけないですね。本当ですね。そうですよね。まあ、結構ね、服のシルエットもやっぱね、しっかりと、まあ、細身のラインかなと思うので、そうですね、やっぱりそういうのを着こなすためにはやっぱり、やっぱ体型もね、綺麗じゃないとねってなると思うんだよね。まあまあ、そういう、そうもありますし、まあ、形的に、こう、なんかライン、綺麗に見えるラインを入れてるので、まあ、ちょっとこう、カバーできたりとかしますね。お腹のラインとかも、ああ、カバーできるような服にはなってます。へ、はい、優しいですね。そこら辺はやっぱ女性ならではの女性ですね、目線で作ってるので、なんかその着た時にこうちょっとでも細く見えるようなラインを研究しながら作ってるんで、へ、そうなんですよ。でもそれだけに頼らず自分もやっぱ綺麗になっておかなきゃってこと。まあ、そう、まあ、そうですね。それが一番だと思います。
言うね言うね言うねそうですか毎日お風呂とそして腹筋のトレーニングね2種目やられてるみたいです。そうです、頑張ってます。続けられるそうなのではい頑張ります。あ、なるほどですね。はい、そうですね、お風呂のところで言いますと、まあ、結構寒い時期だけお風呂に帰る方入る方いらっしゃると思うんですが、まあ、やっぱ冬も夏も関係なくお風呂には実は入った方がいいです。もちろんいろんな観点がありますけども、まあ、大事なところで言ってやっぱ睡眠ですね。睡眠です、睡眠、はい、睡眠です。お風呂に入ると表面の温度だけなくて深部体温ですね、はい、中の方の体温も上がってきます。これが高い方だと 0.5 から、まあ、1度ぐらい上がると言われてるんですね。で上がって下がるまでが大体1時間か2時間ぐらいかかると言われてるんですけど、この下がった時が実は副交感神経優位になって睡眠に入りやすい、つまり熟睡しやすいって言われてます。そう、つまりこの一旦上がって下がることがすごく大事。これがシャワーだけだとそんなに深部体温が温まらないので、実は睡眠もそこまで深くはなりにくいと言われてます。なので冬に限らず夏もしっかりとやっぱ入ることがいい睡眠につながる、つまりやっぱ美につながるってことは言えると思うんで、まあ、それは毎日お風呂入ってるっていうのはなるほどねと思って聞いてました。ちなみにこう質問なんですけど、お風呂に入るとむくみ取れるってよく聞くんですけど、はい、それって本当に取れるんですか？間違ってないですね。あ、そうなんですね。全然間違ってないですね。まあ、一つで言えばむくみが取れる要因としてはやっぱ血流がお風呂入ると良くなるので、はい、結果その老廃物が溜まっているものが結果流れやすくなってむくみも取れやすくなるよっていうのは一つ言えます。そうなんですね、うん、であとは冷え性ってことをおっしゃってましたし、はい、まあ、これやっぱ寒くなって冷え性でお困りの方はたくさんいらっしゃると思うんですけど、ここで注意していただきたいのが、ですね、冷え性の方でよくあるあるなのが、靴下に、あ、靴下、寝る前とかに、なんですかね、あったかい靴下あるじゃないですか。あります、モコモコのやつとか。モコモコの靴下、寒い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 って言って、はい、あったかい靴下を履いて寝る方要注意です。あ、非常に要注意です。余計に冷えますし睡眠が浅くなります。へー、はい、そうなんですね。それは先ほど言った原理にも基づいて言えることになるんですけど、まああんまり原理原則を言うと多分長くなっちゃうのであと3個しか言わないですけど簡潔に言いますと、お風呂を入ってその後に温めるために履いてもらっては大丈夫です。ただし寝るまでに寝る時には必ず脱いで寝てください。はい、そうした方がより冷え性の解消にもなりますし睡眠が、より質の高いものになります。これは間違いなく言えることですし、エビデンスもしっかり出ております。はい、いいこと聞きました。はい、大丈夫です。履いてました？履いてました。なるほど、やめます、今日からやめます。そうですね、脱靴下、脱靴下いいね、今日の脱靴下が出ました。わかりやすいワード出ました。はい、ありがとうございます。はい、では今日はですね、はい、チコモットのラムさんにお越しいただきまして、まあ、世界に一品だけの服をね作るで、デザイナーさんを紹介させていただきました。もしですねこちら商品、もしご興味ある方いらっしゃったらこちらにご連絡ご連絡いただければいいと思います。はい、あと健康情報です。今お話ししたところで言うと焼き芋は皮と一緒に食べる、そうするとお腹が出にくくなるというところと、まあ、お風呂はねしっかり入ってくださいねっていうものですね。はい、この2点ご紹介させていただきました。湯たんぽはダメですか？湯たんぽですか？湯たんぽはですね正直あまりおすすめはできないですね。なんでですか？もちろんいろんな観点がありますけど、温まりすぎてしまうっていうのが怖いです。逆に あれはどちらかというと表面の皮膚の温度だけ温まって実は深部体温は全然上がらないんですよ。そうなので表面だけ、まあ、やけどもしやすかったりしますし、表面だけ温めても実は全然芯が温まってないんですよね。まあ、ただ一時的に寒くて温まらないと寝にくいって方はいいかもしれないですけど、まあ、ずっとやっぱつけて寝るっていうのは良くはないですね。まあ、これもいろんな諸説があると思いますけど、そうですね。ただまあ言えることは眠りは逆に浅くなる可能性は高いですね。はい、以上です。はい、ではですねお時間となりましたので、終了となります。ではこの後の時間はミラクル相談所古田さんの、シャバの賢者の独り言になります。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。